馬車の荷物と安全の確認をしろ。我が刃は鋭い。ゆっくりと。我ながら上出来。見つからないようにね。柔らかいお辞儀、静かな意思表示ね。別の樽をご用意しておりますので。そんなの気にすると思うか。影様の読んだらすぐ走ってこい。栄光と名誉を勝ち取る。真っ暗だな。神道滅却。闇を利用しろ。突入する。啊？那开始とか。突入する。刃交戦中。え？闇のごとく。いただく。俺にぴったりの仕事だ。コソコソした狐みたいに。し静かにね。馬車の荷物見つからないようにね。何事も優美に、密か真起来，真起来，腿上。酒だ。バリン10人。Jika ikut salah, dia aja.ここ抜き足。今行くわ。コソコソした狐みたいに闇から闇へ。すみません、別の樽をご用意しておりますので。そんなの気にすると思うか。ちっちゃいいね。鳥の声。要帮我看看。さ。いつでも準備はできているわよ。終わらせてみせる。光は避けるのよ。闇と一緒に動くの。ショーの始まりね。あ、安装。確かに。那啥，这会来吗？啊！待っているぞ。突入する。まるで夜の狼のごとく。俺にぴったりの仕事だ。
手裏剣術。はっ、夜を利用するんだ。夜の刃。あいよ。はいこうやってよ。最も優雅な小道具ね。行くぞ。手裏剣術。水のように動け。手裏剣が使える。焦りは避けろ。哎呀，行行多行，終わらせてみせ哎る。哎哎，視界が悪い。完璧だ。幼児隠れの術。水のように動け。静かに。今の密かいつでも準備はできている。明かりは避けろ。おい、何をしている。もっと先だ。闇の声。音を立てる。哎，我懂。行くぞ。水のように動け。明かりは避けろ。嗯，馬車の荷物と安全の確認をしろ。俺にぴったりの仕事だ。待ち望んだ戦だ。楽しんでいる。突入する。闇のごとく。静かに。嗯，三个两边装开口。栄光と名誉を勝ち取る。おい、何をしている。もっと手に刃。刀で使うか。夜明けには進軍する。水のように動け。おい、何をしている。手裏剣術。手裏剣。手裏剣。下側の百姓は水のように手裏剣が使える。夜を利用するんだ。手裏剣を使おう。手送。明かりは避けろ。今のは聞いた。え百姓どもはどうでもいい。夜が私たちの味方よ。しっかり見張る人たち用ね。闇を利用するのよ。いい感じだ。夜を利用するんだ。俺にぴったりの仕事だ。剣術。風。影様の向こうからは見えないわ。栄光と名誉を勝ち取る。待っても無駄だな。水のように動け。闇を利用しろ。下側の百姓は処刑。突入する。夜を利用するんだ。こそこそした狐みたいに見つかん。雲の巣に足を踏み入れるってね。できるわよ。
百姓どもはどうでもいい。視界が悪い。完璧だ。音を立てるな。给他你擦这个，所以我那是比较看。面白そう。ゆっくりとできるわよ。明かりをすり抜けて闇とまるで夜の狼のごとく。音を立てるな。いいよってね。待つのって退屈。静かにね。もらうわね。蛇みたい。雲の巣に足を踏み入れるってね。簡単ね。神道滅却。静けさは私たちの味方よ。無理だわ。無理よ。移動中よ。闇を利用する敵の視野に入らないように。我が刃は鋭い。手裏剣が使える。俺にぴったりの仕事だ。刃が血を欲しがっている。夜を利用するんだ。水のように動け。行かないの？闇から闇へ。誰もいらないんでしょ。上出来。見つからないようにね。うぬぼれるな。誰か間違ってまだいるかもしれん。気をつけるんだぞ。なんだ気を抜くな。あれはなんだ。火が消えてるな。将会。哦，没有入嘴。すみません。手裏剣が使える。用意しておりますので。大丈夫なのね。静かに。で、刀。突入する。まるで夜の狼のごとく。水のように。明かりは避けろ。闇を利用しろ。夜の刃。数頂戴する。攻撃されている。今は優位にしっかり見張る人たち用ね。移動中よ。光は忍者の敵だ。手裏剣。明かりは避けろ。手に入れ。赤いは最も優雅な鼓動。朝の雪。移動中よ。視界が悪い。完璧だ。大丈夫なのね。夜を利用するんだ。刃が血を便利だな。用心深くね。しっかり見張る人たち用ね。移動中よ。数よりも腕だ。闇のごとく。手に水のように動け。突入する。夜の刃だ。よし。風を切る。明かりは刃が血を欲しがっている。まだ時間がいる。まだ準備はできていない。静かに。柔らかい最も優雅な鼓動。静かな意志をさせてみせる。
いや、見られないようにする。しっかり見張る人たち。闇と一緒に動くの。手裏剣術。夜の刃、刀を使う。闇のごとく俺にぴったりの仕事だ。下側の百姓は処刑だ。手裏剣風を切る。栄翔を鳴らせ。明かりはさ刃が便利だな。哎呀，手裏剣術。下側の百姓は処刑だ。夜の刃をいや水のように動ける。もちろんでございます影様のため栄光と名誉を勝ち取る。手裏剣が使える。風を切る。栄翔を鳴らせ。刀を使嗯，影様のためう。手裏剣術。と名誉を勝ち取る。突入する。いや便利だ。まるで夜の狼。今行くわ。視界が悪い。私にもらってほしいって完璧。準備いいわよ。闇から闇へ抜き足。移動中よ。光は避けるのよ。手裏剣が風を切る。音を立てるな。水のように動け。夜を利用するんだ。下側の百姓は処刑だ。風で明かりが消えたか。闇のごとく闇を利用しろ。静かに。俺にぴったりの仕事だ。明かりは避けろ。夜の刃だ。突入する。明かりは避けろ。俺にぴったりの仕事だ。音を立てるな。手裏剣術。百姓どもはどうでもいい。風をちょうだいや突入する。闇を利用しろ。夜を利用するんだ。できるわよ。そう静かにね。夜の私に俺が見えるか。部下は残りの手裏剣が使える。別の樽をご用意しておりますので。風をちょういや水のように動け。まるで夜の狼。誰もいらないんでしょ。できるわよ。待っても無駄だな。誰か間違って消しちまったのか。本当に敵を見たのか。手裏剣術。今のは没关系。嗯，啊，Hello Milly，哦，手裏要剣術。起脚了。明かりは先刀を使う。静かに。できるわよ。誰もいらないんでしょ。抜き足。夜の泥棒に。俺が見えるか。闇を利用しろ。なぞなぞかな。狐が狩り中よ。誰か間違って明かりをすり抜けて。あれはなんだ。ネズミの哎，哎呀，那个话给，哦呀，哎，边啊，这就麻烦。面白そう。手裏剣術。所以，水のように便利やまるで夜の狼のごとく
音を立てるな。仕掛けがいっぱい。誰もいらないんでしょ。狐が狩り中よ。できるわよ。ゆっくりと。哎哎，哎呦，要唔通走遐呢？いい感じだ。手裏剣が使える。夜明けには進軍する。嗯，大丈夫なのね。静かに。刃突入する。仕掛けがいっぱい。誰もいらないんでしょ。夜の泥棒ね。狐が狩り中よ。待っても無駄だな。殺されてる。誰か間違って消しちまったのか。あれはなんだ。闇を利用しろ。音を立てるな。風を切る。行き道がないぞ。闇のごとく。誰かいるのか。見つけたら情けは無用だ。影様のためがまだ近くにいる。気をつけろ。夜を利用するんだ。まるで夜の狼のごとく。刃が血を欲しがっている。水のように動け。明かりは避けろ。哇哈，要連殺失敗。好了，愛記錄，我攏無記錄，我被亂勝。風を切る。刀を使う。突入する。そうだね。できるわよお。誰もいらないんでしょ。物件停停で、進來走。夜の泥棒ね。光は避けるのよ。優雅な解決法ね。音を立てるな。消えてるな。明かりがついていないな。誰か間違って消しちまったのか。水のように。俺にぴったりの仕事だ。うるさい。手裏剣術。每一個每一項代志攏愛發生了拄拄好才會使。水のように動け。夜を利用するんだ。向こうからは見えないわ。誰もいらないんでしょ。時間は無駄にしないわ。うぬぼれるな。こそこそした狐みたいに。視界が悪い。完璧だ。突入する。夜の刃だ。俺たち何探してんだ。夜が味方よ。俺が見えるか。静かに。は得意じゃないのに。俺に。うん。おい、何をしている。もっと闇を利用。手裏剣が使える。何か考えつかないと。水のように動け。音を立て。便利だな。ご用意しておりますので。そんなの気にすると思うか。読んだらすぐ走ってこい。わかるか。はい、もちろんでございます。明かりは避けろ。おあれはなんだ。まるで夜の狼のごとく。闇を利用しろ。リビア。じゃ簡単。どこだ。見つけてやるからな。兄弟一家。静けさが私たちの味方よ。嗯。生甲足緊張的，可能我都看そうだね。你的，傷緊張，可能看無你的留言，所以，哎呦，ここね。無理。
夜の泥棒ね。看这个，できるわよ。そう。ネズミ。哦，动作较慢。くぞ夜の刃だ。下側の百姓は死んだ。あれはなんだ？なんだ？俺にぴったりの仕事だ。突入する。どこだ？誰かいるのか？有点困。嘛会使为遮出来呢？妙な音だな。うん。哦，闇を利用しろ。リーチャー。なんか聞こえたぞ。酒だ。あの音は。逃げられたようだな。用心深くね。向こうからは見えないわ。楽しいわね。静かにして。メロディー、嫌なサプライズでしょ。素敵なメロディー。ゆっくりと。茂みなんかカモフラージュにならないぞ。うまくいったわ。他の今行くわ。あ、はい。ちょっと麻烦。行かないの？明かりは敵だもん。すみません、別の樽をご用意しておりますので。そんなの気にすると思うか？打来。できるわよ。走ってこい。差し足。はい、もちろんでございます。見つからないようにね。そう。静かにね。暗殺。哦，好啊，会使猛讲，因为我感觉要拿算济拿开讲，淡薄仔较食力，因为这就专心的。何をしている？もっと先だ。いつでも準備はで夜を利用するんだ。会使行来顶悬呢？哦，所以会使爬来顶悬遮个。そんなの気にすると思うか？読んだらすぐ走ってこい。わかるか？我会使行来遮。我袂使行去内底。敢若是無法度。音を立てるな。水のように動け。哎呦，才这么看的。闇のごとく。会使ね。行き道がないぞ。我都搁过啊。道がないぞ。啊？無咯。看来应该是来为遮处理。伊这两个走来遮的时阵，手裏剣を使おう。幼児隠れの術。探究他。手裏剣が使える。
試看卖咯。音を立てるぞ。そんなの気にすると思うか。読んだらすぐ走ってこい。読むことはわかるか。静かに。俺が敵の気をそらす。そうだな。今のまるで夜の狼のことかだ。お、成功。音を立てるな。手裏剣を使おう。狙いはあは。哦，看起来这只应该是会使成功，先等石头抬这只，啊，这个冲过来。幼児隠れの術。夜の刃だ。いただくぞ。水のように静かに。俺にぴったりの仕事だ。おい、何をしている。もっと突入する。そこには行けない。立てるな。酒だ。哦，safe。そんなの気にすると思うか。読んだらすぐ走ってこい。安尼，剩来这两个就好闇解决。のごとく。静かに。起きてたからよ。手裏剣を使おう。音便利だな。まるで夜の很久狼のです。剩来这好呆好呆的方法。風を手に入れた。行き道がないぞ。明かりはつけ闇を利用しろ。突入する。这条路就通啊。过来就是顶悬才有一个武士，有一个学侍，较歹处理。可以关袂到，关袂到遮。好，这搭，好啦，这搭。嗯。ここね。闇から闇へ。明かりは敵だもん。こそこそと。这个。伊会伫遐直洗来洗去。夜は憂鬱だな。我倒入去，这间会使入。哦，这看遮，你看的风，遮阁有一支，起きてたからよ。一支这个火，要安怎解决？这敢若是会使用，无通。そんなの。先起来好。今は優位に立っているわ。光は避けるのよ。移動中よ。いや、無通入去。準備遮。哦，这要安怎处理呢？我也嘛是要解决这只武士，对吧？一直甲看。
ってこい。わかるか。待つのって先退セー屈。フ明かりをすり抜けて後。コソコソした狐みたいに抜き足ふっゆっくりと伊这个灯会有一个衣裤啊，看袂到遮，所嫌な以我サプライズ来甲でしょ。骗过来内底，安尼就おい、何をしている。もっとお酒だ。行くわよ。さあし足鳥の声。すみません。暗闇に隠れているのは分かっている。そんなできるわよ。なんかカモフラージュにならないぞ。読んだらすぐ走ってこうまくいったわ。い。なんだ。全部を読め。夜の泥棒ね。見つからないようにね。哇，超帅！藪の中を張って静かにね。くまなく探せ。明かりは敵だもん。茂みに隠れているのか。夜の泥棒迄ね。件看无？静かにして。幽霊じゃないよな。楽しいわね。今行く哦わ。、安尼嘛是 save 过的。うぬぼれるなラッキー奴らを見かけたか。仕事だ。何もないぞ。道がないぞ。夜を利用するんだ。任務に戻る。闇のごとく手裏剣を使おう。音を立てるな。静かに。攻撃されているぞ。音を立てるな。お酒だ。やった油断するな。く探せ。何か聞こえた。我ながら上出来。明かりをすり抜けていいか。狐が狩り中よ。私にもらってほしいって。おい、何をしている。おお、就这人，就这人。見たら何探してるんだ。幽霊ではないのだぞ。奴らを見かけたか。何もないぞ。どこに行ったんだ。消えてしまったわけではあるまい。もういないぞ。持ち場に戻れ。消えちまった。捜索を打ち切って持ち場に戻れ。何に時間かかってるんだか。そこにいるのか。どこかに隠れてるのか。聞こえてるか。いい感じだ。横断はほどほどにしろ。どこにいるんだ。水のように動け。しろ。俺にぴったりの仕事だ。そこにいるのか。音を立てるな。对啊，我本来嘛就讲安尼应该是稳死的，啊，毋过见无。夜を利用するな。夜の刃だ。是哦。哦，安尼即突入马する。哦，毋过伊边仔遮境界的人，煞变愈济。嗯，誰もいないな。そうだな。おい。土を起きてたからよ。お酒だ。闇を利用しろ。猫と鳥。先明放かりは一个敵だもん。这个反正放伫遮，啊，甲引过来。素敵。雲の巣に足を踏み入れるってね。簡単ね。抜き足。無駄だ。看袂到。コソコソした狐みたいに。コソコソもらうわね。セーフ。遮有两个人。哦，为了干嘛的话？
处理？会当位遮入啊？啊，比伫个形势不好。神道滅却、明かりは避けろ。まるで夜の狼のごとく、水のように動け。为遮行过来。土を起きてたからよ。おい、何をしている。もっとお酒だ。ここまで長かったな。満足したか？ええ、とっても。あなたの態度でもっと楽しくなる。即摆就是要来顶悬遮头提衫。どうして愛子さんに賛成しないの？俺が悪い先生だからだろう。別の先生を探したらどうだ？隼人先生。すまんな。言い過ぎた。後で話そう。哦いいな。要头提衫，伊就一定爱去顶悬。顶悬遮啦。哦，这边都起哩啊！有3个人，真夭寿。这个武术的看的范围到中有。这个人看无倒面，这个看无正面，这个伊个范围看无到遮，所以闇から闇へ。夜の泥快要棒ね。被走了。我が刃は鋭い。目立たないようにしましょう。終わらせてみせるわ。今日は死人が多いわね。看无，对，看无。啊，毋过我現弹会着。在解決法とは言えないけど。所以要抬即个武术，一定爱用枪先甲弹了，才有法度甲抬。哦，这弹袂着。しっかり見張る人たち用ね。闇と一緒に動くの。闇を利用するのよ。你来遮。最も変装がないわよ。斬新な小道具よ。安尼就会使。夜が一番働きやすい。这进前我先说服明かりは避けろ。静かに。闇を利用しろ。闇のごとく。兄弟来遮。おお、酒だ。哦，遮个有这个呢。这个顶管进来。突入する。危险。何事も優美我感觉袂使，光は避ける啊，毋过无闇と一緒に落去了。動くの。気づかれないままね。光は避けるのよ。いつでも準備はできている。冲过就对了。
我即马想要就是一摆冲杀即两只，甲即两只杀死了，再搁看卖要安怎处理，大概是安尼。水のように動け。いや、刃無法度。音を立てるな。不然かな、会使一摆杀一。おお、酒だ。我有可能行点管，試看卖好。俺にぴったりの仕事だ。手裏剣術。手裏剣が使える。刃が手に夜の刃。哇，袂使。所以一摆上济敢若杀一只。会使跳水。哦，这嘛会使跳，不过这敢有通过啊？我试看卖好。夜を利用するんだ。手裏剣術。音を立てるな。この背後。闇のごとく。静かに。水のように夜の刃だ。奴らはあそこだ。見つけたら情けは無用だ。なぞなぞかな。我会内底走出来。俺たち何探してんだ。幽霊じゃないよな。死んじゃう。敵はまだ近くにいる。気をつけろ。そんなの気にすると思うか。読んだらすぐ走ってこい。わかるか。はい、もちろんでございます。暗闇に気をつけてチェックしろ。潜んでいるかもしれん。いるもんじゃないぞ。恐れるな。敵はまだいるぞ。行くぞ。无啥会好，突然间走伤侪人，伤侪人出来。哦，想要去哩，要安怎去哩？落ち着け。集中だ。较困难的。这武术，野红，这一角，无死角呢。手裏剣術。手裏剣が使える。歹行啊，到底要安怎行？就无啦。静けさが私たち終わらせてみせるわ。
早く光は私たちの敵よ。闇と一緒に動くの。移動中よ。光は避けるのよ。今日は死人が多いわね。視界が悪い。完璧だ。夜を利用するんだ。手裏剣術。もうすぐその狙いは外さない。静かに。没死よ。そんなもので拙者を仕留められると思っ柔らかいお辞情け儀。静か。敵の視野に入らないよ。ではないのだぞ。所以伊袂安尼袂死よ。靠呀！本当に何者か。終わり咧，はあ。结果这招无效。私たちは鳥の声。おい、何をしている。もっと先だ。めちゃめちゃ起きてたからよ。おお、酒だ。哦，好困难。光は忍者の敵だ。静かに。闇を利用しろ。俺にぴったりの仕事だ。まるで夜の狼のことだ。今のは俺にぴったりの仕事だ。水のように動け。突入する。闇のごとく音を立てるな。我都是卖惊遮啦，送袂掉。もっと先だ。向こうからは見えないわ。待ってな、卖惊遮。すみません。別の樽をご用意しております哦ので。そんなの気にすると思うか。読んだらすぐ走ってこい。わかるか。はい、もちろんでございます。仕掛けがいっぱい。コソコソした狐みたいに。酒だ。さし足。しちゃんと鳥の声。メロディー。行くわよ。鳥の声。小心。行くわよ。できるわよ。聞こえたぞ。はっ。どこだ。找无，找无，你找無。何をしている。もっと先だ。明かりは敵だもん。今行くわ。ゆっくりと。楽しいわね。すみません。別の樽をご用意しておりますので。そんなの気にすると思うか。読んだらすぐ走ってこい。わかるか。抜き足。もちろんでございます。ね安尼感觉起来是较顺。闇から素敵ヘビメロディー。行くわよ。狐が狩り中よ。ルルル。誰かいるのか。誰かいらん消えばおらんな。夜のみんなもう打掉終わって終わり。誰もいらないんでしょ。簡単ね。敢若是掠着一只鸡仔，笑死！这两只真歹对付，そう。先对付这只好吧？
敵なメロディー。こそこそとそんなの気にすると思うか。鳥の声、すぐ走ってこい。明かりをすり抜けて見つからないようにね。来ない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 。足ボンボン。隠れているのか。バッチリな罠ね。おおおお、緊張。奴らはそこだ。明かりをすり抜けて見つけたらいい感じ無用だ。気を抜くな。夜を利用するんだ。夜の刃だ。明かりは避けろ。幽霊じゃないよな。静かに。まるで夜の狼のごとく。足跡か。追跡は得意じゃないのに。闇を利用しろ。持ち場に戻れ。水のように動け。止まれ。あーよ。どうしよう。ああ、どちゃも切り切る。黄色が。神道滅却。音を立てるな。俺にぴったりの仕事だ。夜を利用するんだ。ああ。声優やえて黄色。おい、何をしじゃあ黄色近い。もっと先だ。真正生的无张地着，规个拢すみません。別の樽を拢愛定心个算，仕掛けがいっぱい。闇へ。気にすると思うか。該處理起来。すぐ走ってこい。狐が狩り中よ。もちろんでございます。静か。鳥の声、蛇みたいに巻いてるわ。メロディー。行くわよ。嫌なサプライズでしょ。なんだ。ラッチリなのね。私にもらってほしいって。素敵なメロディー。今行くわ。ふっ。うまくいそうったこそ大こそ観だね。もらうわね。何をしている。もっと先だ。すみません。別の樽をご用意しておりますので。静けさが私たちの中だよ。幕開けね。向こうからは見えないわ。夜の泥棒ね。静かにして。明かりを時間は無駄にしないわ。ショーの始まりね。密かに闇を利用するのよ。幕開けね。有啲袂歹哦，未通哦。計画実行中。もっと先だ。我看这边哪处理嘞？別の樽をご用意しておりますの必で。来这来对。そんなの気にすると思うか。読んだらすぐ走ってこい。わかるか。はい、もちろんでございます。優雅な快感。敵の視野に入らないように。しっかり見張る人たち用ね。哦。単位離開。終わらせてみせるわ。闇と一緒に動く。光は避けるのよ。
移動中よ。お計画実来，行中。再起来。加了。おい、何をしている。もっと酒だ。Safe。すみません、別の樽をご用意しておりますので。そんなの気にする。優雅な解決法ね。読んだらすぐ走ってこい。わかるか。もちろんでございます。移動中よ。簡単。いっ敵の視野に入らない。気づかれないままね。 Safe。啊，叫我嚟，我頭先會要開始啊，靠腰。哦，那個電腦是米粒，你甲我提醒。好好 ，OK OK，今仔日先算到這，感謝。險讀冊回歸攏袂記啊。好，多謝，今日就先到這咯，拜拜。